はい、オートミール。こんばんは、3月21日、午後7時になりました、第282回しゃべくる松代の時間になりました。いや今日はねいろいろありましたですね。今焦りましたね。大変先生ね、もう本当お忙しいところありがとうございます。ありがとうございます。というようなことでね、今本番前にねいろいろここバタバタねもう本当に戦場のような雰囲気になりましたけどね。はい、本当に始まりました。はい、よろしくお願いします。今日の松代なんですけども、実は今日祭りになかったんですね。私死ぬのにいまして、予想最高気温はね9度だったんですけども、なんかね9度か10度あったと思うんですが、風が冷たかったですね。今日はすごい風が冷たくてね、はい、というようなことでね、今日も生放送でお送りしております。今日のゲストなんですけども、このね綺麗な女性ね、豊坂小学校の校長先生、中村玲子先生においでいただきました。はい、よろしくお願いします。今日本当に大変なところありがとうございます。すみません、バタバタしてました、ね、もう本当にお忙しいと申し訳なかった、ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。で先生、はい、先生台湾とね、交流なさってるっていうことなんですけれども、これあれですか先生、一個なんだっけな、オリンピックの東京、はい、東京じゃない、何を言ってんすか、もう最初から変えましたね。長野ですね、東京じゃありません、はい、長野です。1998年のですね、はい、一校一国運動、はい、で、台湾と、交流されてるんですか。はい、はい、おかげさまで、はい、はい、それでずっとこうされてるんですか。途中に途絶えたところがあったようなんですけれども。そうなんですか。豊坂の先生方のおかげで、また復活をして今うまく続いています。あ、そうなんですか、なんかいろいろこう、あれから20年ぐらい経ってるんですかね。はい、じゃあ途中でちょっと途切れちゃって、そうなんですよ、はい、そうなんですか。でまた、皆さんのお力で復活して、はい、で今続いてると。でこれは先生あれですか、毎年行ったり来たり、行ったり来たりとか、日本からお伺いする、台湾からおいでいただくというような、もう交代で。はい、そうなんですか。今年度は私たちが伺いました。あ、そうですか。昨年度はお迎えをして、はい、その繰り返しをちょうどうまくやらせていただいていると思います。それで今年はおいでになって、はい、何日ぐらい、何日半ぐらいおいでになったんですか。3泊4日もう10月末から11月だったんですけれども、行かせていただきました。本当に楽しかったです。それ3泊4日ですと、はい、お忙しいですよね。なんかないですか。はい、忙しかったんですけれども、子どもたちが親元を離れて、教職員と一緒の旅行、しかも海外旅行となると、このくらいがちょうど良かったのかなと思っております。そうですか。はい、それで子どもさんは何年生って何人ぐらい。5年生と6年生、7名ずつの14人でありました。 あ、そうですか。はい、で校長先生もおいでになった。はい、参りました。行かせていただきまして、はい、先生方は校長先生とどなたに。6年担任、5年担任、はい、そして専属の通訳がいてくださいまして、ありがとうございます。専属の通訳、専属の通訳もいらっしゃるんですか。長野市の ALT、英語の先生なんですけれども、台湾がご出身ということで。あ、そうなんですか。はい、もうですので、日本語、英語、中国語、台湾語、4カ国が全部できる先生。ペラペラ。はい、言っていただきましたので。先生専属っていうか豊坂小学校の専属じゃないんだ。その日だけは私たちの専属。ああ、なるほど。ああ、なるほど、なるほど。ああ、そうですか。言っていただきました。はあ。これでも専属っていうことはもう行く時から帰るまで。はい、そうなんですよ。ぴったりくっついて。はい。そうですか。それはもう不自由なかったんですね。
もうね、台湾の方にも通訳がお二人いらっしゃったんですけれども、その方よりもさらに細かい日本語がおできになるので、はあ、かゆいところに手が届く通訳で、そうなんです、本当に助かりました。それは素晴らしかったですね、はい、先生そちらにパワーポイントですか、 はい、あるで、これでちょっとね、はい、おいでになった雰囲気を、はい、ちょっと見させていただきたい、ありがとうございます。はい、これは台湾の交流報告をさせていただいた時のものなんですけれども、うん、10月の31日に最初参りまして、はい、で1年生にも分かるように、うん、ちょっとうまくひらがなを使いながら、うん、あ、なるほど、はい、国際線を出発しまして、ウイングから取ったと、はい、それから故宮の博物院に参りまして、これは有名な白菜と豚の角煮の、うん、はい、彫り物でございます。あ、彫り物びっくりしたんですけれども、白菜は本当に彫り物だったんですけど、うん、豚の角煮はそのまま出てきた石を飾っているということで、うん、子どもたちもびっくりしておりました。うん、です。はい。で、台北101にその日は参りまして、うん、はい。これはホテルですか？台北101っていう大きなタワーなんですけれども、あ、タワーで。はい。本当に綺麗な夜景を見させていただきました。1日目は台北で過ごさせていただきました。で、こちらで泊まりられた、はい、そうだったんですよ。そうです、はい、はい。はい。知ってないですかね。ああ、パワーポイントだね。はい、パワーポイントで。これは。ですね、ニューヨークにあるラブっていう彫り物と同じものが台北にもありまして、で、うん、皆さんと一緒に撮らせていただきました、はあ、うん、本当にこれはどういうところなんですか。これは台北101の真ん前なんですけど、はい、そうなんですよ、あ、うん、とっても素敵な子どもたちと一緒に写っておりますけれども、なるほど、はい、これが、はい、あ、これがホテルですか、はい、左側が1日目のホテル、はあ、それから右側が2日目3日目のホテルだったんですが、はい、2日目3日目は台中のホテルだったんですけれども、なんと、温泉付きで、ここの蛇口からは温泉が出てくるという、はい、蛇口から温泉が、そうなんですよ、じゃあいながらにして温泉に入る、いながらに温泉を楽しませていただいて、もう子供たちもお喜びでした。おお、それは喜ばれたでしょう。はい、ありがとうございます。先生方も喜んだんじゃないですか。ありがとうございます。そうです。はい。はい。うん。はい、どうも。あとは、はい。2日目、そしておかげさまで地下鉄が日本と同じものだったものですから、日本と同じとはどういう、日本の新幹線が台湾に導入されておりまして、あ、はい、もう本当にご覧ください、もう日本にいる感じで、子供たちはもうとってもリラックスして、はい、見させていただきましたね、リラックスして、はい、気持ちよく行けましたね。そうですか。でも台中に参りましたら、すごいお出迎えをいただきまして、これは歓迎、はい、横断幕がありまして、豊坂小学校ウェルカムという意味なんですけれども、ウェルカムって意味で、もう本当にすごいお出迎えをいただきまして、で春水堂というところでお昼をいただきましたけれども、うん、これはそうなんですか、はい、右側がそうなんですけれども、やっぱり台湾と日本の国旗はこうね、はい、ね、はい、いますね、ありがとうございます、そうだったんです、はい、はい、それでそして、その夜は歓迎夕食会を、はい、ホテルで
開いていただいたんですけれども、私たちもどんなものが台湾の皆様に伝わるかなと思いながらいろんな準備をしていったんですけれども、なんとアニメのドラえもんの音楽とか、それから、ジブリの隣のトトロとか、そういう子どもたちの世界の中でヒットしている音楽を持っていきましたら、もう一緒になって歌ってくれたり、しまして、子どもたちリコーダーを吹いてるんですけれども、これ隣のトトロの曲なんですけれども、みんなで一緒にこうやって歌ったり。それはドラえもんとか隣のトトロは向こうの方は知ってるんですか、その歌は。ご存知だったんですよ。もうびっくりしました。あ、そうですか。はい。だから日本のアニメーションがどれだけこう世界共通のものかっていうことが本当によく分かりました。素晴らしかったです。それやっぱりこうなんか日本を再確認する、いい機会だったですね。おかげさまで本当にそうでした。そうですか。日本の持っているいろんな文化がありますけれども、アニメーションの文化がこれだけ大人も子どもも台湾の人たちに受け入れられていて楽しんでいただいてるんだってことがよく分かりました。いや、それは素晴らしい、ね、経験されましたね。はい、本当に楽しかったです。もう皆様本当に新日の、ご感情がたくさん、あってくださいましてね、私たちをこんなにもてなしてくださるかっていう、本当にありがたいことです。やはりそれはこう20年続いてるからなおさらなんでしょうね。はい、なおさらこうね、親密感があるんでしょうね。そうだと思います。本当にありがたいと思っています。なるほど。はい、次はどうなんですか。はい、右側は、台湾の方が書いてくださった豊坂小学校の皆様ようこそっていうのですが、もう全く遜色なく日本語で、私たちは、松代の踊りをあ、これがそうですか。ご披露したくて。なんか真田節みたいな。はい、そうなんですよ。でも着替えてる時間がなかったものですから、もう最初からもうこれ羽織っていきまして、で真田節を。なるほど、ね、はい、見せていただきました。本当に皆さん、私たちが、左側で真田節をご披露、から右側がアフリカンダンスっていう、ダーケンの皆さんがやっているその踊りをお互いに披露し合いながら、そしてその後一緒に授業を受けまして、はい、普通の授業もありましたら、右側のように体育の授業のようなユニークなものもありまして、これ外側からホースで水を浴びてるんですけれども、障害物競争のようなものを楽しんで、はい、させていただきました。あとはお寺の見学などさせていただきました。本当に楽しい時間を過ごさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。パワーポイントはあとどのぐらいありますか。もうそろそろ終わりになります。子どもたちはたくさんの買い物をさせていただきましたし、いっぱい、あ、そうですか。はい、はい、体験をさせていただきまして、ありがとうございます。で、先生、これからもね、台湾との交流っていうのは続けてらっしゃるんですか。もちろんです。あ、もちろんですか。はい、そうですか。豊坂の皆様が応援してくださっているので、やっていきたいと思っております。そうですか。はい、いや、本当にね、先生、今日なんかね、だいぶ病院ね、いらっしゃって、申し訳なかったですね、こういう。とんでもないです、ね、忙しい中で申し訳ございません。大丈夫ですか。大丈夫です。はい、ありがとうございます。それでは先生、ちょっとお聞きしたんですけども、なんかどっかおいでなっちゃう転勤なんですか。そうなんです、本当に残念なんですけれども、どちらの方に。豊野中学校の。そうなんですか。校長に。この3月、4月から、今度4月から。そうなんです。そうなんですか。でも豊豊つながりで、豊豊で、はい、
関連があっていいですね。豊坂には桜を見に来たり、それから今建設中の体育館を必ず見に参りますので、うん、もう松代は心のふるさとですの で、 よろしくお願いします。先生本当に大変な時、お忙しい時、申し訳ありませんでした。とんでもないです。ありがとうございました。やってもらう。え、本当にやってる。あ、大和さん。やってくれる。はい、来ました。はい。予告を。これはですね。あ、予告じゃねえんだ。お知らせだ。お知らせですね。はい、お知らせです。はい。真っ白はですね、清水路で日本的に有名なんですね。今回は、真っ白の東南部ということで、東南部でもわからないんですけども、東町の荒町あるいは松山町中心にですね、潜水路巡りを行います。3月の27日です。集合は、13時、それで出発がですね13時にちょうど行っちゃいますので、はい、はい、ぜひおいでいただきたいと思います。はい、ぜひご参加ください。はい、よろしくお願いいたします。はい、私の庭もありますので、どうぞこれ、嘘つき、はい、嘘ついちゃったらいけないですね。はい、今日はやっぱり緊張したですよ、校長先生ね、大きいね、私ね、もう本当にドキドキで、もうね、普段ならね、もうパパパは言っちゃうんですよ、今日はね、もうタジタジですよね。はい、はい、ということで、はい、来週の予告をお願いします。はい、来週、はい、283回しゃべくりますしろは、はい、花の丸児童センターの活動ということで、宮坂さんに、私、パーソナリティを、ね、はい、やっていただくんですけども、はい、花の丸児童センターって何やってるんですか。いや、児童センターですよ。松代小学校の中にあるんですよ。あ、そうですか。児童センターですよ。児童センターってもね、結構知らない人もいるんですよね。あ、そう、児童センターはね、なんだ、児童館と児童センターとプラザがあってね、そのセンターですよ。あ、そうです。よく知らねえ。よく突っ込み入れないで知らねえんだから。はい、じゃあ、そういうことで来週、はい、いろいろ詳しく教えてください。そうですね。はい、私はね、お聞きしてね、関川さんが答えていただくんだから、はい、私はお聞きするものです。はい、だから知らねえんですよ。あ、そうですか。はい、はい、じゃあ来週よろしくお願いします。はい、それではね、来週のしゃべくりましょう。どうぞお楽しみに。よろしくお願いします。